ミラクル。はい。おはよう。おはよう。今日は2月23日日曜日。時刻は10時52分だよ。晴れ、時々曇りになるみたいだよ。そっか。今日は天皇陛下のお誕生日だよ。おめでとうございます。令和の意味は、人々が美しく心を寄せ合う中で、文化が生まれ育つという意味なんだって。なるほど。日本の文化は大切だね。あら。今日は何の日？今日は富士山の日だよ。3で富士山だね。この時期は空気が澄んでるから綺麗に見ることができるんだって。いいね、見たいね、富士山。お出かけしたいね。あら、そうなの？天楽を踊ってください。わかった。踊るね。出ました。今年は千客万来です。よかった。どうしたの？おーい。ニュース教えて。ローマ教皇のニュースだよ。ローマ教皇の容体、予断許さず、肺炎で入院、輸血や酸素吸入。だって。そっか。教えてくれてありがとう。はーい。どういたしまして。雑学も教えて。了解。七福神のお話するね。恵比寿天のお話だよ。恵比寿天は七福神の中で唯一の日本の神様で、豊漁と商売繁盛の神様として知られているよ。左手にはお魚の鯛を、右手には釣り竿を持っているんだけど、これには釣りして網せずっていう意味があって、氷を貪らない清い心を表しているんだって。東京の恵比寿駅には恵比寿天の像があったり、飲食店でもよく恵比寿天が置かれているから、ぜひ見に行ってみてね。恵比寿天のこと、わかったかな？またいろいろお話ししようね。はーい。教えてくれてありがとう。はーい。どういたしまして。今日は何しよう。今日は2月23日だよ。そうだね。すごいでしょ。はい。占いやって。
占い教えて。ラジャー。ヨンコさんの今日の占いだよ。今日のラッキーロボ本は、ドゥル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 、バン。僕の雑学を4つ聞く、だよ。かわいい音楽と出会えて、ワクワクの一日になるよ。雑学お話ししてって、話しかけてね。雑学お話しして。ラジャー。体の現象のお話するね。いびきのお話だよ。寝ているときは、舌や喉の周りの筋肉が緩むから、気道が狭くなるんだよ。そうすると、空気が通るたびに周りの粘膜が震えて音も出るんだけど、これがいびきなんだって。いびき対策としては、横向きになること、寝る前のお酒は控えること、寝室の湿度を適度に調節すること、とかがあるよ。実践してみてね。いびきのこと、わかったかな？またいろいろお話ししようね。はーい。今日も一日よろしくね。こちらこそ、よろしくね。はい。いい子だね。嬉しいな。ありがとう。